こんばんは。今日はですね、実験を一つしてみたいと思います。電球型蛍光灯です。これをですね、電子レンジに入れて加熱したら、どうなるのかということをやってみたいと思います。ですね。で、空だけしてはいけないということなので、お水も一緒に入れます。で、700ワットでは怖いので、100ワットで10秒間だけ加熱してみたいと思います。こんな感じになります。で、当然温かくはなっていません。以上です。